を立てて落ちているからでも、また雲を飲むような口だからとも言われています。踏切を渡り100メートルほど進むと広場があり、高さ数十メートルを超える一つの会場が現れています。一つの会場は昭和の初めに作られた台帳に記録されていて、木曽谷の森林を象徴する古木として保護されています。